どうも K でーす。今日はいろんな種類のくしゃみを出してみたいと思います。こちらの声よりを使います。一応出ちゃいけないものが出ちゃうかもしれないので閲覧注意でお願いします。ではいきます。今右やったんで次左行きますよ。鼻水。ちょっと途中で声入れがダメになっちゃったんで、まだ新しいの作ってチャレンジしてみたいと思います。いきます。ちょっとハプニングで鼻水出ちゃったんで、あとそれと今ちょっと強いですよね。雨降ってきちゃったんで場所を変えて3回目の声よりでチャレンジしてみたいと思います。いきます。バイ